こうと思いますと、何のゲームか。机に。はい、静かに。素晴らしい音楽。いいね。いい。素晴らしい。はい、冒険をする。作る。あ、そうそうそう。これね、なんか、名前とね、もう一個の名前を一緒にしちゃったせいで、なんかちょっとおかしいことになるかなと思ってやり直そうと思ってね。表示速度速い。まあ、こんなもんかな。よし、これでいこう。OK。あちー。なんだっけ。あ、そう、質問されるのよ。適当に答えとこう。あー、これなんか意味あるのかね。じゃあ、これをこうしよう。クリアまでやるかどうかわかんないけどね。あー、暑い。6月9日、双子座やだ。どこがいいかな。暑い。もういいや。なんだ？難しく？まあそうなんじゃねえの？剣で戦うより魔法を使う方が。そうなんじゃねえの？楽だよね、飛べたら。鳥は自由じゃないでしょ、別に。人から何かと言えと言えない方じゃないです。気にしないというか、分析はするよね。友達はそんな多くないよ。昔のことをよく思い返しますか。返すね。まあ、そうじゃないとバランス取れないよね。何？見栄っ張り？見栄っ張りになっててね、前の。あれ何だったんだろう。ああ、そうか。これ話聞こう。何？これでしょう。ああ、季節が季節だとこれ超重労働だよね。むしむしむし。一回でいいよ、もう一回でめんどくさい。ゼロ回っていうのはさすがにどうかと思うけど。で、何になったの？怠け者？ひょっとしてじゃあ。性格何になったんやろ？何になったんやろ？それが気になる。強さ、怠け者。あ、いいね。なんかいいね。怠け者って感じだもんね、俺。怠け者になってしまった。ところでこれってなんか性格影響するんだっけ？暑い。こういうのね、確か調べるとね、あるんだよね。あれ、どれだっけ、ボタン。これはね、開かない設定になってんの、確か最初は。これが開くんだっけ。開いた。
なんか、あ、これ牢屋じゃねえ、ひょっとしてやっぱり。あれダメだ、あれ多分ね、あれ魔法の鍵かなんかいるのよ。最後の鍵が欲しい、最初から。トゥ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 、なんかこうスティックでやるドラクエっていうのも違和感あるな。これ絶対なんかあるぞ。あった、おぉ、毒結晶ね。ほとんど使う記憶ない。毒結晶は。これは入れんでしょ？このじじい何？熱い。まずは、アサル。ラックの種をゲット。たまにね、こういうとこなんかあるんだよね。ルイダの酒場、へえ。バラモスね、はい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 、わかりましたよ。味方どれにしようかな。回復がいないと地獄だからね。回復いるよね、一人。ん？俺はこの裏まで行くぜ。絶対なんかある、絶対なんかある。ほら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 。絶対なんかあるんだって。俺は気になるぜ、いろんなとこが。まず自分の家から物色。ドラクエはね、まずね、街に入ったら全部覗き込む。ほらね、なんかあるんだって。うるさい、じじいめ。5ゴールド家でもたかが5ゴールド。されど5ゴールド。熱い。ドラクエが物足りないのってね、服装が変化しないことなんだよね。なんかあるぞ、絶対。なかった。でーん、あれ多分ね、夜になったら入れる。で、なんかあるぞ。なんかくれるか、なんでこれ。マジか。ほう。トゲの無知だと？トゲの無知って誰が持てんの？賢者とかが持てるんじゃない？ひょっとして。どうしよっかな。ん？ここなんかあるぞ、教会か。なんもねー。ファック、ファックだぜ。仲間か。仲間、仲間、仲間、仲間が増えると。名前何にしよう。名前、適当。さすがにこれじゃ識別がつかんわ、よく考えたら。名前、そうだ、適当に決めよう。今やってるゲームのキャラクターにしよう。モンストにしよう、モンスト。モンストのキャラで、よく使ってるのを上位から。
モンストの、うん、待てよ、そんな決め方よりもあれだ、ゲームの漫画のキャラなんですよ。あ、そうだ、地の漫画のキャラの名前にしよう。ラファー君、ラファー君男、遊び人だろうな。だって人生チョレーとか言ってたでしょ。ラファー君男、遊び人、これでいいや。自分である。賢さでしょ。めっちゃ上がっとるやんけ。あと誰にしようかな。あ、ちって漫画誰がいたっけ他に。ちあった。回復役がいないと辛いよな、途中まで。回復役いるよな、どうしよっかな。誰にしよっかな、回復役。あ、この人でいいや、バデーニ、バデーニ、バデーニでいいの。待てよ、女の子いないと辛いじゃん。ヨレンタにしよう。ヨレンタ、ヨレンタ、ヨレンタで僧侶にしよう。ん？遊び人にしよう。自分でやる。賢さ。ダメダメダメ、もうちょっとね、良くないと。俺はこういうのはこだわるよ。ヨレンタ、ヨレンタちゃん、こんな遊び人。はーい、賢さ、見物足りん、これは。ヨレンタ、女、遊び人、熱い、賢さ、お、いいえ、はい、ヨレンタ、女、遊び人、はい、賢さ、物足りん。熱いよー。はい、自分でやる。ダメだこれ。まあまあこういうとこね、気に入らなかったら早送りしてくれたら。賢さ、ダメ。ヨレンタ、はい、女、なんか頭いいの来たぞ。
これでいいだろう。はーい。あと誰にしよう。あと一人でしょう。回復役いないと辛いから、ノバクさんにしよう。ノーバノバクさんにはね、いろいろ。どれがいいかな。戦士？あ、そっか。これでね、いいのが出るまでいろんなキャラ試していこう。じゃあ、バデーニ。バデーニさんはどれやろ。バデーニさん。最後1枠、バデーニさん。バデーニさん。僧侶かな？商人かな？商人ではない気がするな。僧侶。盗賊？他人の。まあいいや、僧侶で。はーい。賢さ。抜け目がなくはないよね。誰がいいかな。魚戸さんにしよう、じゃあ。かな。よし、じゃあノバックさんでやってみよう。ノバックさん。力でしょ。バデーニさん。バデーニ男僧侶。賢さ。こんなにバカじゃないでしょ。切れ者かな。でもなんか違う気がするな。バデーニさん。でもよく考えたら1回のレベルアップとかで変わってくるからな、これ。僧侶。賢さ。なんかめっちゃ上がったぞ。じゃあこれでいいや。はーい。ん？ちょっと待て。このメンツやばくね？まあいいや。はーい。はい、ヨレンタくん。ちょっと待って、このメンツやばくね？並び替え。やばくね、このメンツ。弱くね。ホイミが使えるのがまあちょっとノリで選んでしまった。何が変えるかな。銅の剣が変える。まあいいや、銅の剣まで待とう。ちょっとうろうろするか。ドゥドゥ。レベルアップしねえかな。お、作戦。バデーニさんは命を大事にしよう、全員。
おお、ひどいなこれ。え？ちょっと待って、一人死にかかっとるやないか。あ、死んだ。え？この局面でふざけてるやつがいる。ちょっと待てよ、これかなりこのメンツやばいぞ。いきなり死んでもうた。ちょっと防具いるわこれ。防具いきなり死んでもうた。やば、ちょっと待って、これやばいぞこのメンツ。生き返らせるバデーニ君、はい。やばこのメンツ、やばすぎ。何がやばいって、これなんか買わんとあかんわ。使ったらなくなる。ふーん、銅の剣は買えない。ヒノキの棒、ちょっとね、旅人の服高いな。まあまあ、さっきみたいなこともないだろう。じゃちょっともう一回行ってみようか。あと一回でドローン剣変えるし、銅の剣を2本2人持たせりゃスライムぐらいには。よしよし、 OKOK、 1対1やんけ。これひょっとして遊びに入れてると何かあるのか。こうまたかー、やべえぞお前。バデーニさんが死にそうだわ。ラファウ君、何かしろよ。あ、生き返った。ラファウさん死にそう。おお、危なかった。また死ぬとこだった。何しとんこいつ。素早さいるくねっていうのが気づいてしまった。恐ろしいことを。ちょっと待って、このバカ二人を。ちょっと待って、このバカ二人妙に NP だけ高くね。魔法使えねえのに。やばい、これまたバデーニさんチームで。おし、ナイスナイスナイス。あ、死んだ。バデーニさんだけ経験値が入らんというゲームが始まった。あ、そうだ、ウロ、売りに来た。本当はこのラックの種とか売りたいんだけどね。バデーニさんに
どの次持たせよう。ん？これお金預けるとこ、物預けるとこってどこだっけ？袋か。渡す。あ、あるじゃん。忘れてた。でもこのバカ2人に持たせてもしょうがない気がするんだよな。でバデーニさん死んどるし。いやー、装備をしてないということをね改めて痛感したよ。スライムにあんなに苦戦するって、つうかバデーニさん死にすぎやろこれ。はい、ちょっとね宿屋に入ろうかな。宿屋に入って戦力も整ったから、これスライム狩りを観光しよう。銅の剣、うーん、売ろう。で宿屋いくら？15ゴールドしかねえのかよ。あ、いけた、ありがとう。で、これセーブってどこでやるんだっけ。よし、これで戦力整ったぞ。うん、お、だいぶマシになった。これでいくら？ 6 ゴールドか。きちいな。ちょっと待て、並び替え。なんか知らんけどヨレンタが異様に育ってるぞ。おお、何もしないやつがいるぞ。おお、きつい、きついぞこの目ゲーム。スライムに怯える日が来るとは。おお、バデーニさん、なぜこんな賢さ全振りのメンツなんだ。お、だいぶいろんなもんが上がったな。ふん、あ、え、何今の上がり方。バデーニさんいきなり強くなったな。つうか違うよこれ、バデーニさんいなかったらやばかったぞ。で、あのバカがまた、あ、やっぱり上がった。バカ2人がなんか今すごい上がってたぞ、何かが。ちょっと待て、なんなんだこの尖った連中は。NP の量が異常に高えぞ。多分次あれだ、宿屋に入ったら安定して
おお、だいぶ稼げる。やばいやばい、ラファー君が死ぬ。あのアホ二人が戦ってくれることになんかこう感激を覚える。宿屋に入るよ。はーい。50ゴールドか。ていうか何なんだこの NP の高さは。賢さに全振りした俺が悪いんだけど。はい、何かしろよ。あれあれ、いかんいかん、あそこはね戦ったら死ぬ。あ、ラファー君戦ってくれとる。なんだっけあっこ。おう、序盤戦のあのくせ何やったんよほんま。何これ、何これ、なんかこれ序盤あれだ、最後の鍵かなんか手に入れたらいいとこだ。で、ここ宝物かなんかあるんじゃないの。え、敵出んの。やばいやばいやばい、これやばいやばいやばい、さすがにやばいのは分かってるらしくて戦ってるな。危ない危ない。あ、分かった、バデーニさん。よし、これでとりあえず死なないだけの HP とかになってきたな。というか、なんなんやこの尖ったメンツは。向こう行ったらなんかあるはずなんだけどね。このバカ2人が戦力になってくれてるから助かる。序盤はどうなるもんかと思ったけど、本意味するな多分。おーい、とてつもないバカだよなこいつら。スライムって全然経験値入らないんだな。ここって何があるの。ターバン、たっけーたっけ。まあまあ、でもね、一つ副産物としてね、賢さをバカみたいに上げてるせいで MP が大きいのが多いよね。とにかくなんか武器置いてない、ブロンズナイフ。全然上がってない。銅の剣、鎖鎌、鎖鎌欲しいな。亀の甲羅、なんかアホそうな装備してんな。はい、あ、そうそう、こういうとこでね確かセーブできるはず。ちげー、できねー。
ひひーん、マジかよ。ここアリアハン、うん、ちょっとこの辺りで稼ぐか。一角ウサギ、ふう、うわ、マヌーサだ、最悪。当たった。うわ、魔法誰も使えねえぞ、俺。当たった。なぜそのバカ、にっこり微笑むな。バカ二人が上がるぞ。ちょっと待って、なんだその運の良さの上がり方は。なんなんだこいつら。これだけ運が良ければあれだろうな、よく避けるはずだよ。いやー、びっくりだよ。お、え、あ、上がった。ベギラマかなんか使ってほしい、使いてんだが。メラ、メラかよ。あー、毒食らったらやばいぞこれ。一応倒せるんだ。やばいぞー、バカ二人が。あ、バカ死んだ。おう、バカが死んだ。いっぱいレベル上がるし。死ぬな。おう、やべえ。ていうか勇者の攻撃しか通らんな。オッケー。これね、なんでこんなに大量の経験値が入るかっつったら、一人死んでるから3人で分けてんだよね。しかしレベル4だから多分高いぞ。40ぐらい取られるぞ。せっかく貯めたのに。あ、20で済んだか。これはもう宿屋行くしかないな。宿屋、宿屋。あ、安い。この値段なら良心的だ。どうしよっかな。亀の甲羅つけさせたいからな、最終的に。蛍光器、鎖が持てるんだ。劇的に上がるもんがないな。あ、
これ劇的に上がるじゃん。ヨレンタ君装備しなさい。ちょっと防具を買おう、しばらく。これはあかん、死ぬ。でこいつら結構稼げるから。おう、何にっこり微笑んでんだ。なんだこいつらの NP は。やばいぞ。あ、またバブルスライムだ。とりあえずターバンをね、一個ずつ買ってあげたい。あ、上がった。バカがどんどん上がっていく。今 MP が10も増えてたぞ。やばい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 。 OK、 やばいやばい、一人バカが死ぬ。あ、バデーニさんやばい。こっちだな、こっち優先。とりあえず死ぬことはなくなる。というか、なんで一回一回の戦いがこんなロマンシングサガみたいに危機感があるんだよ。結構これ経験値になるぞ。うん、ここの山美味しいんだけど結構きついな。やばい、パネンさん死ぬ。あ、やめろー、ヨレンタ。おお、レベル4。ところでこれどこでセーブできるの？これひどいな。とりあえずターバンをね、もう一個ね、ラファー君につけさせたい。ついなー、これ冒険できんのか、このメンツで。なんでこいつらこんなに MP と賢さ全然ラックが上がるんだ。バブルスライムだ。攻撃はしてくれてるな、一応。フロッカー強え。
このアリアハンをいつ抜けられるんやろ俺は。おー、ヤクソゲット。ちょっとね、戻ろう。もうあと1回戦闘歩かないかだ。よし、これでいい。もう1回できるな。バーデーニさん死ぬかもしれんが、オッケー、ターバン変える。ラファー君にターバン売りに来た。オッケー、レベルアップをしてもしても強くなった気がしない。メンツが悪いよ、メンツが。強さは体力、守備力は、え、ちょっと待って、勇者が一番守備力低いのこれ。体力バカだからなんとかなってる面があるのか。うん、そっちやらんとまずいよね。うん、おー、オッケー、殴ってくれた。やばいやばいやばい。あ、通った。ん？待てよ。これでいい。ちょっと待て、あのバカ2人何をし、つかい、なんだこの MP の高さは。あ、ホイミスライムだ。おお、倒した、珍しい。おお、こいつがレベル上がったところで何にもなんねえからな。しかもまたバカみたいに運の良さが上がってるし。そうそう、そっちやってくんねえとやばいんだよね。ふう、まあだいぶ安定してきたかな。あー、バブルスライム豪華。え、あのバカ2人をね、どうするかなんだよね。ていうか MP だけ、このこいつら。うーわ、たけえ。次買うべきは多分なんか分かってきたぞ、何すべきか。また運のやつがバカみたいに上がってるし。
渡す。渡す。で、このコンボを間違えた。そう、こ均等にすべきなんだよ、攻撃力は多分。ね、あんま変わんねえんだから、どうせ。おー、勇者にいい武器持たすのは当たり前なんだけど、おー、倒した。コンボでいいな、勇者。ていうか、うわー最悪、逃げたい。もうほらねっていう、うわーもう最悪最悪最悪。え、なんかおかしなことが起こっとる。おー、あ、レベル上がった。でもこの勇者の脳筋プリひどいよな。なんでこんな賢さがないん。つうか力パネー。なんなのこの勇者の脳筋プリは。順調に倒してってる。なんか遊び人がふざけてる。あら、ふざけることがあんまなくなったな。つか MP の上がるのさ異常なんだけど、勇者。ん？あ、やべ、10ポイントくらつか、回復役もう一人欲しいぐらいだな、これ。勇者は予想以上に回復力はな。あ、やばい。やばいぞ。マヌーサはやばい。ていうか将来この勇者は、え、魔法を使えない勇者になるの。まあ俺あんま使わないんだけど、勇者は。え、
うわ、やばいやばいやばい。当たった、やばいぞこれは。当たった、ようやく終わった。きつかった。ちょっとこれ宿屋案件やね。言うてだいぶ金貯まってきた。まあこいつらからもうやられることはない。うん、なんでこんな納金勇者になってしまったんや。うわー、納金すぎ。でこいつらはこいつら非力すぎ。で何なのこの運の良さの高さは。あと1回ぐらい戦いたいか。まあいっか。何が買えるかな。おお、一応戦力にはなってきてるな、あのバカ2人。ラファウ君のレベルアップ早え。並び替え。ていうか僧侶ってこんなもろかったっけ。二人で一人って感じだな、こいつら。こいつら二人置いとくぐらいだったら戦士一人置いた方がマシっていうね。あ、ゴールド美味しい。こいつらサソリバチ。まあだいぶでも守りも固くなってはきてるか。っていうか何なんだこの NP の高さ。え？なんか今冗談みたいなこと起こったな。もうちょっと頑張ろう。これは防具かな、それとも。でもバギーとか覚えた瞬間強くなるぞこれ。バデーニカ、うん、もうちょっと稼ごう。だいぶ強くはなってきてるな。ただこれまともなパーティーだったらもう冒険いけるんだよな、普通のとこに。うん、きつー。
ちょっと買いに行くか。あのバカ二人が普通に戦い出した。買い物。ターバン。ちょっとね、主人公のね、防具が気になるかな。鎖鎌。そんなすごく上がるわけじゃないんだ。だったら、革の鎧を2つ。売りに来た。で、なんか買おうかな。亀の甲羅。ちょっと旅人を渡す。だいぶ硬くなったんじゃないのかな、これで。よいしょ。鎖鎌欲しいな。バカ二人に持たせる鎖鎌。でも守備力の方が大事だな、これ多分。なぜバラバラに。おーい、お前。亀の甲羅つけさせたいな、あのバカ二人に。お、賢さちょっと上がってよ。 1? というか力の上がり方おかしくない？これ、この勇者。冗談であの賢さの種あげたんだけどね。こういう副産物が待ってるとは思わなかったよ。一応ね、うわっ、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 うん、ふぅ。まだいける、まだいける。亀の甲羅を二人につけさせたいな。明らかに推奨レベル上回ってる気がするんだが、もう。お、もう1時間もやってんのか。きっちー。あ、亀の甲羅もうちょっとで1個買える。
うん、10回ぐらい戦えば、あ、嘘だろ、やべ、賢いとやっぱ魔法の攻撃入り低いんだな。ボン、結構こいつ高いんだな、攻撃力だな、防御力、 HP。 マヌーサ食らった時やばいな、このメンツは。ちょっと待てお前、逃げんな、やばいやばい。うん、眠っていいメンツと眠っちゃいけないメンツいるから。オッケー、やばいぞ。ラー、おっ、なんだそれ。この遊び人2人はね、起きてても起きてなくても似てなもんだからもう。バデンニの魔法が切れるまでやろう。いいぞいいぞ、どんどん来いよ。トゥトゥトゥ、人面鳥だけはやばい。まだね、起こされてもね、寝てもね、なんとかなるんだけど、マヌーサだけはね、どうにもならん。あー、ラリホやば。ただ殴られたら起きるからね。よし、オッケー。にっこり微笑んでいる。オッケー、勝った。これはもう帰って寝た方がいいな。ラファウ、遊び人がレベル上がってなんかいいことあんの。おー、弱いぞこれは。だいぶ強くなったな、このメンツ。ドゥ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 、よし。とりあえずは寝る。うん、MP がない。というかね、多分もう気づいてる人は気づいてんだけど、ダーマの神殿までね、持つかなっていうとこ。亀の甲羅、結構いい値段で売ってくれるね。よし、もうちょっと稼ごう。
で、勇者と僧侶の帽子と、なんだっけ、盾？お鍋の蓋を買って、でもういける。で、勇者の、武器をもう買えば、何かしら。この勇者多分戦士より強いから下手な。ヨレンタくん。なんなんだあの運の良さの上がり方は。あーやばいぞ。そっちだよ。うん。あー来た。嘘だろ、やべ。あ、当たった、よかった。よし、OK。 あとはもうなんとかなる。あんま強くないな、バブルスライム。400ぐらいまで稼いだらもう何してんのこいつら。ほんと何してんのが似合う連中だな。やばいやばい、マヌーサすんなよ。うわー、マジか。これ逃げた方がいいよ。よし、オッケー、逃げた。もうね、マヌーサ食らったら勝負な。一応装備整えた方がいいかな。だいぶ強くなってきたな。だいぶ強くなったなっていうか、多分本当にあれなんだろうな、レベルおかしいんだろうな今。もう多分あそこの塔に行ってもおかしくないレベルだと思うんだけど、余裕で。うん。あー地面超やだな。そっち行くなー。うわー来た。当たったー。オッケー。もうちょっとか。当たった。オッケー。何なんだそのにっこり微笑んでるっていうのは。怖くないぞこいつら。オッケー。何今の。なんかこう計算できん感じやな。まあ、とりあえず誤算が無尽蔵なバデーニの MP のおかげで回復は全然持つっていうか、
だけど、装備整えてかなあかんな、これ多分。あ、やべ。オッケー。なんでこっちのはしっかり当たるんだろう。おう。勇者、勇者レベル上がりにくいんだよね。賢さが上がらん。ルーラー使えるの？あ、一応使えるんだ。稼げるだけ稼ぐぞ。よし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 。しかし攻撃力は期待できんメンツってきついなぁ。ん？バデーニさん上がった。ルカに、バギー覚えてほしいんだが。あー、もうやだー、こいつら人面鳥。やばいやばいやばい。やばいやばいやばい、この状態異常の鬼ども。うおう。オッケー。まあ。ラリホーはそんな怖くないんだよね。なんか強くなってない？また主人公。きつー。まずね、人面鳥から殺してかんと。 OK。 次にアルミラージ。なんで雑魚戦でこんな頭使わなきゃいけないんだろう。連打したいよ俺は。よっしょ。毒消し4。毒いらないよね。キアリもう持ってない。うわ、来た。あー、オッケー。わー、眠っ。オッケー。結構これ AI 頭いいんだよね。ヨレンタさんを。主人公動き遅いな。脳筋すぎる。お、あれ結構いろんなもん買えるんじゃね。もう何してんのあいつ。あれ鎖鎌も2つ買える。買えねえか。
ぶっちゃけ送料はね、何も持たなくていいから、回復メインだから。そう、そいつからやって、そい、オッケー。しかし、なんで作戦を本当考えてんだろう俺。っていうか、あいつらホイミ覚えろよ、あんだけあるんだから MP。 おい、めっちゃ金がある。もうちょっと戦えるな。オッケー、増えた。うん、オッケーよ。あともう3回ぐらいやったら戻ろうか、町。人面鳥は先やっとかんと、やばい。うん、あれ勇者なりませんでも勝った。もうちょっとね、出てくれると嬉しいんだけど。攻撃力めっちゃ低い、この3人。なんか久しぶりに普通にゲームやってんな俺。あれ何なんだ。毒になんねえな、なかなか。あ、攻撃した。おう、これはね、いい展開、いい展開。オッケーよ。うん、バカがレベル上がった。なんなんだこいつらのこの上がり方は。うん、こっちも賢さ上がってくれよ。でこれ何、マジか。おう、ん、あ、倒したか。でももうこいつらの攻撃もあんま通らなくなってきたよな。うん、おう。おう、レベル上がっても嬉しくない。あれ結構いろんなもん買えると思うこれ多分。
うん、おう、やっぱ防具揃えるって大事だな。あと1回か2回だな。だいぶお金貯まってる。あと1回か2回かな。 OK。でもここまでレベル上げしたケースってないんじゃないの、あんまりっていう。ちょっと待って、一人なんか寝てるやついるよな、自分から主体的に。何してんのあいつ。絶句してしまうよ。絶句ジャパンだよ。強いな。多分次ラストでな。ラストでルーラで戻ると、まだいけるわ。おー、次がラストかな。あ、これがラストだ多分。いい感じ。 OK。 ちょうどバーデインさんがね、着きた。レーベンの町で、まずは寝る。これオグジ軍がいて戦士がいればいい感じだな。まずは亀の甲羅。鎖鎌これ2つ買えるくね。まあ、鎖鎌を川の帽子、ブルー、コンボも売る、売りに来た。呪文ルーラアリアハン。お鍋の蓋全員に持たせたいな。とにかくこのメンツね、もうなんとかしないと守備を。川の盾、あ、川の盾でいいや。川の盾を全員に持たせよう。
おお。なんかいらんもんないかな。これ売ろ。カバンのったって。よし、これで勇者が呪文ルーラーレーベまで行って、でちょっと人稼ぎ。おお。うんうん。オッケーね。で、バデーニーさんは聖なるナイフでも持っときゃいいよ、もう。ちょっとここで人稼ぎしてから、美味しくないから来てほしくないんだよな、こいつ。鎖鎌もう一個買ったらもう多分普通に戦えるかな。うわ、全然守備が入らんねこれ。うん、いっけ、オッケー。うん、いい感じ、いい感じ。ん？今ちょっと目を疑ったんだわ。何してんのこいつら。鎖鎌を1個買うだけでいいかな。うん。ていうかあれだよな、弱っちい選手が1人いるようなもんだもんな、2人か。うん、何の役にも立たん選手が。これでいいんじゃね？多分。めっちゃ硬いぞこの二人。タンクができた。うん。ん？なんだっけここ。あー、はいはい、思い出した思い出した。ちょっと、あー来た。オッケー。うわー、オッケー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 。うんうんうん。いやー、やばいぞー。霧はいつ晴れるんだこれ。かなり強いもんね。おお。うん。無意味。強さは、力は、
あ、バデーニさんあるな。タンクだよこの2人。だったらバデーニさんにあれ鎖ガンも買ってあげよう。いや、銅の剣で多分いいんじゃねえのかな。うん、オッケー。いやー、ここに来るまで時間かかった。うん？ラリフォー、ピオリン。一発の戦士になってきたね。うん？オッケー。勇者、賢さ上がってよ。また力だけ上がってる。やば。何この脳筋野郎。え？お。おい。これさ、ギガディンとか覚えた頃使えるの？ギガディン。そいつはやばいよね。さっさとやらないと。あ、もう鎖がも変える。あー、ラリフォー来んなよ。うわ、来た。オッケー。とりあえずね、うわ勝てない、あいつら。ひどいな、この戦い。みんな寝とるで。おい、ちょっと待って、今何やるの。攻撃が通らないから起きないというおかしなパターン。またなんかしよる。終わった。結構これ稼げたぞ。どっちにしようかな。おう、というかね、僧侶はホイミで忙しいし、遊び人は真面目にやってくれねえしで、攻撃の期待値がもう限りなく低いんだよな、残り3人が。うわー、あ、よかった。あー、危ねー。OK。 お、攻撃通った。オッケー。
長引くな。きついですな。これ過去最長の動画なんじゃね？うん。おう、うわうわうわ。めっちゃ金貯まっとる。もうこれ全員最高の装備整えようかな。いっそ鎖鎌3本買えばいいんでしょ。OK。 多分バデーニさんの MP がなくなる頃には3本分ぐらい揃っとんちゃうかな。うわ、よくやるよ。最高の装備整えなんてやばいという命題があるからね、これこいつら。しかも何なんだこの MP がめちゃくちゃあるタンクは。あ、オッケー。あー、よかった。厳しいなー。まだまだでも最初に比べたらマシだな。これマシだなって今レベル何分だよこれ。おー、これもうロマリアとか言っててもおかしくねえぞこのレベル。おかしなことやっとるぞあいつら。おお、しかしなんでこんなに勇者が納期になってんだろう。戦士がいらんぐらいや。わお、あの僧侶強いぞ。お、ラリフォー使うのか。これ呪文使わせないようにしないといけないな多分。じゃないと魔法塔の攻略の時途中で多分ね MP がなくなる。今はいいんだけど、レベル上げの時はもうこれでいいんだけどね。何あれ。おうし、消えた。だいぶ戦力になってきたなこの2人って。レベル9だろここで。ここでレベル9ってどういうことやねんっていう。なんだこのパーティーは。ひでえな。フロッカーは、お、これ全員最高装備でいけるぞ。余計なことしよる。なんとも言えないなこいつら。でこれ結構もらえる。うわっ、
またタンクに仕上がるの？なんなのそれ、このタンクっぷりは。魔法使いよりはマシってレベルの攻撃力だもんな、こいつら。下手すりゃこれ魔法使うのもマシじゃね？薬草ゲット。好きだなお前ラリフォーが。おーい、このバデーニさんが自分にラリフォーを使う前にやっとく。おい、人面鳥から行けよ。そっちか。ビビビ、ああそういうことか。よし、オッケー。こんなにね、こんなレベルのところで苦しんでるのは珍しいよ。もうヨレンタが10に上がった。これダーマの神殿に行く頃レベルいくつになってんの俺。ていうかバデーニさんも多分転職するんじゃねえかな、この調子だと。しかしなぜ俺だけが脳筋キャラなんだろう。カエル君起きなさいよ。多分これの次ぐらいがラストになるのかな、バトルが。めっちゃやってしまったな。結構金入ってるぞ。オッケー。おいい感じいい感じ。人面鳥だけ残した。よし、オッケー。これいい感じ。バデニさん余計なことしてる。ラファー君もっと余計なことしてる。オッケー。めっちゃレベル上がってない？ほぼ攻撃取らない。亀の甲羅というチートね、アイテムを使ってるから。シュールだなこの図。ひょっとして人数分鎖鎌買えるかな。ん？川の帽子下がるやん。ん？はい。ウル。ラファウ君。お。おお、これで全員最高装備になった。ちょっとやってみよう、どんな感じか。見てみたい。ちょっと待って、こいつ一人だけ突出しとるな、攻撃力が。あんまり強くなってないな。
まあ売れる時には値段がいいからぐらいか。いやちょっと待って、バデニ君強くなってる。うん、強さ出てるなこれ。ちょっともうちょっとうろついてみよう。何もせず、うん、強くなってるなこれ。おう、まあ明らかにレベルおかしいもんなこいつら。こんな方がラファー君が遊んでなかったらあれ、うん、とりあえず全員ダメージアタッカーになるなこれ。うん、オッケー。ふう、じゃあ呪文、うん、アリアハン行って王様のとこで宿屋入って、で、忘れないようにせんと。作戦、うーん、どれだっけ、作戦替え。もうお前ら好きにしていい。で、お前は呪文使うの。うん。売りに来た。薬草。ちょっと間違えた。まあ、これぐらい持っとけば大丈夫でしょう。道具、ちょっとお前なんか使いそうやからな。よしよし、これでいい。もう2個持てるな。はい、よし、オッケー。王様に会いに行って、で、冒険の書を。冒険の書ってもういらないんだっけ。ああ疲れた。はーい。いやー、ひどい戦いだった、特に序盤。で、こっちのやつは何なんだ、この中段ってやつは。じゃあ終わったらどうなるんやろ。はいはいはい、じゃあ終わりまーす。